何しようかとりあえず歩こうかワーカーがてらコンビニでも行こうかブラブラブラ適当花歌ましりははは笑い合うのさごめんね可愛く開けれてない。27歳ってこんなにわちゃわちゃするの？確かに地味初めて見るかもね。初めてね、なんかミニ C 社みたいなノリでこれでなんじゃない？場所もう使い方地味ださ。ふい。でもお酒だから飲まない。あ、美味しそう。かけるかけない？はい。私いらない。やばー。ラーメン。しかも本格的じゃない？めっちゃ。まず明日がめっちゃ早い。まあね、わかんない。開いてます。いけるんじゃないみんな。みんな出たり入ったりするから空いてるタイミングで。これで椅子です。うん。かけすぎるとぬるくなっちゃうんでちょっといい塩梅で。はい。あ、すごい。あ、濡れてる。葉っぱで。仲間の香りがするんです。待って、あの人すごくね？すごい。私も。ああ。私の大根の餅一瞬似てて、めっちゃ似てて。
なんだろう。引き込まれる。